から11ドジャース現地時間6月6日、PNC パーク、ロサンゼルスドジャースが11得点の大勝で、連敗ストップ。ムーキー・ベッツ内野手、31、が10年連続2桁塁打を達成した。ドジャースは、初回、ベッツと大谷翔平の連打で、無四一二塁のチャンスを迎えると、フレディ・フリーマンが右翼スタンドへ打った瞬間確信の8号3ラン。幸先よく先制点を挙げると、続くて、オスカー・ヘルナンデスの二塁打で、再び好機を作り、ミゲル・ロハスの敵地打で、追加点。初回で4点のリードを奪った。ところが、先発のウォーカー・ビューラーが乱調。3回表に、味方の失策が絡んで1点を失うと、4回表には6番、ゴンザレスの4号にランなど3失点。リードを守りきれず、今季最短の3イニングで降板となった。同点に追いつかれたドジャースは5回表、この回先頭のテオスカー・ヘルナンデスが13号ソロを放って勝ち越しに成功。さらに、ベッツが10号3ランを放つなど一挙6得点のビッグイニング。6回表にも追加点を挙げ、最終的に先発全員安打の14安打、11得点と打線爆発。カード3連敗を回避した。ドジャースは、次戦からアメリカンリーグ最高勝率のヤンキースと敵地3連戦。日時間8日のカード初戦には山、由伸の先発登板が予定されている。